時は天明七年、先の日の輪の国での大乱と時を同じくして老中田沼意次が失脚、新たに老中の任についた松平定信により官制の改革が執り行われた。しかし各地の飢饉や大火、打ち壊しによる混乱は消滅を極め、悪鬼邪気ともいえる暗雲は今や日の本全土を大湾としていた。一方この機運に反応するかのように森に住まう動物もまた平静を失い、蝦夷の広大な大地の端々で異変の兆候が見られ始めていた。邪悪なる気配を感じ取ったナコルルは巫女として大自然を守るべく宝刀地中石をその手に握り、カムイコタンの地を後にするのであった。うずき、これよりは公儀の任、若輩者はここまでにいたせい。ナコルル VS 柳生十兵衛、いざ尋常に一本目勝負。勝者ナコルル。ありがとうママ母。二本目勝負。外流島牛の国。冬海に身を尽くしても我ゆかん。切る。ナコルル VS 立花右京、いざ尋常に一本目勝負。
ナコルル。ありがとう、ママ母。二本目、勝負。牙は打ち砕きました。これ以上はあなたの命に関わります。グリーンヘル。ナコルル VS タムタム。いざ尋常に一本目勝負。ティエムライの神々よ。カムイコタンの空気とはまた違う。あなたからはとても不思議な自然の香りがします。熊の鼓動。ここで滅するもまた情け。いざ参る。ナコルル VS 服部半蔵。いざ尋常に一本目勝負。白刃
勝者ナコルル。ありがとう、ママ母。二本目、勝負。ティエムライの神々よ、カムイの戦士の名に誓って、自然を脅かすすべての不動にカムイの裁きを。外流島羊の国。売られた喧嘩は買う主義でね。覚悟してくれよ。ナコルルバーサスラーリーダガー、いざ尋常に一本目勝負。キャッチエンドシリーズ。大自然のお仕置きです。堂々としていて勇ましくて、私もいつかこんな女性になれるといいな。味方ヶ原。私を呼んだのはお前。ナコルルバーサス四季、いざ尋常に一本目勝負。捕まえた。もう終わり。ナコルル。ありがとう、ママ母。二本目、勝負。
われる。逃がさない。勝負あり。勝者ナコルル。ティエムライの神々よ、感情のない目、何者なの？それにこの人に宿っていた邪気は一体。最初はわずかな影響でしかなかった。これが明らかに不自然と認識できたこと、その暗い怨念は最悪となり、日の本全土を急速に飲み込んでいった。洛中三門前。あんたもこの先に用事かい？奇遇だね。俺もさ。ナコルル VS 徳川義虎、いざ尋常に一本目勝負。ありがとう、ママ母。二本目勝負。俺はまだ満足してないぜ。最終戦勝負。この人の立ち筋、一切の迷いがなかった。強い人。私も見習わなくちゃダメね、ママ母。ガレオン戦場。この邪気の広がり、ただごとではありません。
ウェンカムイを止めるのが私の使命。お願いします。どうかそこを通してください。ダメだ、この先は危険だ。ここから先は俺に任せてって言っても、その顔じゃ納得してくれなそうだね。 Sorry。 じゃあ手は抜かないよ。ナコルル VS ガルフォード、いざ尋常に一本目勝負。ありがとう、ママ母。二本目、勝負。大自然のお仕置きです。ごめんなさい、これは私の使命。どうしても行かなければならないんです。心配してくれてありがとう。あなたのこと忘れません。なくなればいい。静か千年桜。思い出せない。誰か私を。暴走している。この人どこかで邪気を取り込んでしまったのね。待っていて、カムイの巫女としてあなたを解放します。ナコルル VS 静か御前、いざ尋常に一本目勝負。
許せぬ。この世がそなたが憎い。私は何をしているの？どうして忘れていたのかしら。辛く苦しいこともあったけど、幸せな思い出もたくさんあったわ。あなたが私を苦しみから解放してくれたのですね。ありがとう。これでやっ向こう側へ行けます。しずやしず、しずのおだまき繰り返し、昔を今になすよしもがな。静か御前に取り付いていた邪気を払い、現世へと帰還したナコルル。彼女は桜吹雪の中、地に落ちたその鼓に気づいた。鼓に込められた静か御前の最後の思いがナコルルの胸の内へと流れ込む。春の訪れを肌身に感じながら、彼女はそっと鼓を抱きしめた。カムイコタンの森の異変は去り、大空は再び青色を取り戻している。動物たちに迎えられながら、ナコルルは再び故郷の土を踏んだ。家に帰った彼女の華奢な身を妹と祖父母が強く抱きしめる。大切な人たちのぬくもりに包まれ、ナコルルはただいまと微笑んだ。あれからいくつきもの時が過ぎ、大自然は再び元の姿を取り戻した。しかし闇は未だに世界の裏側で暗躍し、この平穏を蝕もうと企んでいる。
いずれ彼女はもう一度その手に刀を握るだろう。あまたもの命が生きる大切なこの世界を守るために。I won't tell.
ママ母、みんなが里で待ってるわ。